大月かぐや、この人が、あの陸道仙人の母。こやつら二人、羽衣と羽村、いや、インドラとアシュラか。違うよ、母さん。やつらはナルトとサスケ、二人の転生者さ。クロゼツ、あいつ雰囲気が変わった。ようやくだよ。ようやく母を復活させ母の元に戻れた。てめえは一体何者だ。子供さ、母カグヤのね。どういうことだ。貴様らは知らないだろうが、母は封印されたのだ。その陸道仙人羽衣と弟羽村の手によってな。俺は母が封印される寸前に最後の力で産み落とされたものだ。母の復活という使命を抱いて。なんでおじいちゃんがそんなことを。封印したのは十尾だろ。お前は十尾のことを勘違いしているようだな。あれの正体は真珠だけではない、母自身でもある。何？これは羽衣すら知らぬ真実だ。そして母の復活のために俺が動いていたことも。十尾はカグヤだった。それが真実だとして、その封じられた母親を復活させるためだけにお前はマダラに近づき利用したというのか。その通りだ。まるで奴が俺を作り出したかのように思わせ、影として活動し黄泉へと導いた。大量のチャクラを集めることができる無限月読こそが母を復活させる唯一の方法だったからな。まあもっとも、俺が利用したのはマダラだけではない。あらゆるものを利用させてもらった。弟アシュラに対するインドラの嫉妬心を煽り、奴の子孫ウチハ一族も俺の思うがままに操作した。人も意志も伝承も歴史も、お前は本当に全てを利用したというのか。それが俺の存在理由だからな。母のいない間の全てを記録し、その間を俺が作った。そう、つまり貴様らが歩んできた道は、忍びの物語は母が復活するための物語だったということだ。ナルト、そんなに睨んでも意味はないぞ。ね、母さん。ああ、そうか。ずっと封印されていたからね。やっぱり子供の面影を思い出しちゃったか。けど奴らは敵だよ。母さんのチャクラを奪ったね。そう、その通りだ。お前たちが憎い。来るぞ、とんでもねえのが。ああ、羽衣、羽村、お前たちはわらわのもの。もう一度チャクラを一つにする。など分かってるな。もう俺たちでもう一度封じ込める。やるぞ。勝手に合わせが吹き出やがる。なんてチャクラしてやがんだ。まだの日じゃない。こんな奴がいるとはな。せいぜい怯えろ。そして無様に散るがいい。これでどうなってばよ。
今楽にしてお前には届かぬ。今楽にして攻撃の規模がすげえ。なるぞ。やつまだ真の実力を出していない。分かってるな。ああ逃がさぬ。逃がさぬ。遅い。いけるぜ。これでどうなったのよ。今楽にしてやる。お前たちは何もできぬ。行くぞ。甘い甘い。あとは好きにしろ。みんな行くってばよ。遅いな。甘い。逃がさぬ。行くってばよ。行くぜ。逆ハーレムの術。よし、この調子だ。おいおい、まさか押しているとでも思っているんじゃないのか。だったらとんだ勘違いだぞ。母はまだ実力の半分も出していない。ちゃんとお前たちとでは力が違いすぎるのさ。いけるぞ。こんなさ甘い。楽にしてやる。苦労するってばよ。必ず突破口はある。その瞬間を見逃すな。行けるぜ。これでどうなってばよ。今楽にしてやる。遅い遅い。今楽にしてやる。甘い死ね。逃がさぬ。これでどうなってばよ。遅い。今楽にしてやる。
鳴るぞ。目が覚めたか。カカシか。俺は死んだはずじゃ。簡単に説明するよ。チャンスだよ、母さん。そうか、そんなことが。しかし、どうやってそのカグヤってのを止める。それは俺とサスケが消えた。影分身を維持できないほどのことが本体に起こったってことだ。動けねえ。くっそ。そいつらはお前が手を出していいものではない。オビト、ゾロゾロって。アマテラス、脱出するまでまだ時間がかかるな。それまで俺が奴の動きを止め。お前一人に行かせないよ。俺もやる。私もやります。少しぐらいならチャクラを開けられるし。母さん、あいつら放っておくとうざそうだ。先に消しておこうよ。ナルトたちが氷から抜け出すまでを耐え抜く。それが今の俺にできる精一杯だ。そしてこれが俺にできる最後の償い。カカシ、サクラ、援護を頼む。死にざらいの体でチャクラもない、そんなお前に何ができる。何もできやしないのさ。何せお前は大切な人を亡くし、夢を叶えられなかった失敗だらけの間抜けだ。失敗作のお前が神の前に立つなよ。バチガニだ。これで始末だ。確かにお前の言う通り、失敗を繰り返してきた。おまけに多くの過ちを犯した罪人だ。どんな失敗の人生でも少なからず光を見つけることはできた。それはお前なんかが気づかないたった小さな光だが、俺にとっては死んでも守らなければならない光なんだ。クズの割によく吠えるな。すぐに潰されるくせに。クズはクズなりの考えがある。それに今なら俺を支えてくれる奴がいる。そう簡単に潰れやしない。お前はこんな俺を再び光に戻してくれた恩人だ。サスケ、お前を闇に落とした責任は俺にもある。できるならお前にもう一度選択を与えたい。だからお前たち二人はここで終わるべきではない。飛べ。
これで始末できる。やるなら今だな。逃がさは甘い。あの逃がさない。よし、さてどうする。逃がさない、逃がさない。お待たせ。逃がさない。頑張って桜花賞。頑張って。どうする。逃がさない。抜け出したか。サンキューオビト。こっからは俺たちもやるってばよ。死にかけの虫ってのはなんでここまでしつこいんだろうね。母さん、もうあそこでやっちゃおうよ。そうね。ここは超重力の空間か。体がおめえ。だが奴もかなりのチャクラを消費したようだな。大丈夫かい母さん。さっさと終わらせてこの空間から出よう。もはや俺に奴を倒せる力はない。だったらやるべきことは。なる。死んででも。守り抜くこと。オビト、お前。カカシ、お前は当分こっちにいろ。あいつ。で、なぜ。なんて顔しやがる。俺はこれから向こうでリンと二人きりになれるんだ。お前は邪魔なんだよカカシ。オビト、お前にはいろいろと教えられたな。お前にはこれからまだまだ多くの苦しみがあるだろう。だがそれでもお前は変わることなくその人道を貫き通せ。まっすぐ、自分の言葉は曲げない、だったか。それでいい。ナルト、お前は必ず、火影になれ。ああ。そして、カカシ。オビト。クズ相手にそんな顔するなよ。なんだこの感じ。俺の内に湧き上がるこの気持ちは。そうか、俺は嬉しいのか。最後にお前と共に立てたことが。感情はいらないよカカシ。お前が見送ってくれれば
それで最後までありがとうな。行こう。死ぬ順番が変わるだけだっていうのに必死になって本当にバカなやつだな。俺の友、笑うな。車輪ガンだとどういうことだ。お前の目は奪われたはずじゃ。オビトが最後に託してくれた力だ。あのゴミ虫野郎のオビトめ、最後の最後まで邪魔を。けど大丈夫さ、母さん。あいつらなんて、わらわのものだ。その力は、わらわのもの。母さん、わらわのチャクラ。落ち着いて、母さん。まずい。やっぱりチャクラを証明しすぎたんだ。母さんが正気を保てなくなっている。無駄に勝手に使いおって。